ということで皆さん、SP 火曜劇場ですね、ご視聴いただきまして誠にありがとうございました。ドドメロークの歌われる主催の中橋でございます。スナップオンザビッチいかがでしたでしょうか。本当にくだらない楽しいコメディとなってたのではないかと思います。ぜひね、視聴環境に間違ってしまった方は、環境を整えた上で再リベンジでご視聴いただければなと思います。でそんなロド学のなんとオンライン公演がですね、第4回公演がこの8月の8日にございます。でね、ちょっとね、今ちょうどその稽古最中でして、出演者の方々にはですね、見どころなどのメッセージをちょっといただけたらなと思いまして、では宮本さん、見どころ、はい、お願いします。はい、宮本です。今回の作品は、未来のお話なんですけれども、なかなか現実にはないようなすごい設定が組まれてるんですが、そんな世界観の中で結構どこにでもいるような女の子たちが過ごしてお話しするっていう、そのマッチが面白いところだなと私は思ってるので、ぜひそこを見ていただけたらと思います。はい、ありがとうございます。じゃあどうも栗田さん、お願いします。はい、栗田です。今回の作品はですね、もういろんな難しい言葉とかすごいたくさんの情報がもうぐちゃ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 ってなってるんですけれども、見終わった後にはこうちょっとすごい気持ちいいことになってるんで、それを楽しんでいただければなと思います。はい、ありがとうございます。では最後にもう一人、まるちゃん、お願いします。はい、まるちゃんこと池上です。この作品はもう一言で言うと、とにかくエモい、エモい作品です。もうエモい時間を過ごしに来てください。はい、ありがとうございます。そうですね、またちょっとコメディータッチとはだいぶ違う、まあ、しっとりもしつつミステリーでサスペンスみたいなね、ちょっと夏にぴったりな作品にはなっているんじゃないかなと思うので、ぜひ見に来ていただければなと思います。では、そんな、ドドガクの第4回、オンライン公演ゴーストノートの詳細をですね、スーちゃんからお願いします。はい、スーです。配信日が8月の8日20時からになってます。生配信を行います。そして2週間のアーカイブ配信がありますので、チケットをご購入いただいている皆様には8月22日の夜8時までいつでも何度でもご視聴いただけます。さあ、そして8月8日の8時から10時の配信時間の間はコメント機能が使えるので、配信中リアルタイムのコメントじゃんじゃんお待ちしております。はい、こちらの配信投げ銭機能がございまして、皆さんの気持ちを投げ銭として、投げ銭機能をじゃんじゃん使っていただけますと大変光栄となっております。気になるチケット代は税込みで2200円となっております。はい、チケット購入には観劇三昧というサイトに登録が必要です。こちら無料で会員登録できるのでよろしくお願いします。はい、ということですね、8月8日から22日の間オンラインで皆様と再びお会いできますことを楽しみにしております。ということで本日ご視聴誠にありがとうございました。